アイスコンディションとは、何なのかっていう話なんですけれども、アイスのコンディションはまずどれぐらい滑っているのかっていうのと、どれぐらい石が曲がっていくのか、この2つをアイスコンディションと言いますが、例えばここにブラシを立てました。目標ここです。この目標に向かって今日のアイスはこういうふうに、ここのブラシに向かって投げるとしっかり真ん中まで曲がるよねっていうのを、じゃあ一つの目安として考えます。ここじゃない会場だったり大会が変わると、同じようにここに向かって投げてもあまり曲がらなかったり、ここに向かって投げてももっと曲がってしまったり、実はアイスによって大会によって会場によってどういうふうに曲がるのかっていうのが変わっていきます。例えば同じシートの中でもこちらからはこれだけ曲がるけど、少し場所が変わると同じような曲がり幅じゃなかったり、行きと帰りでも違ったりします。ホーム側からスコア側に行くときはこれぐらい曲がるけど、スコア側からホームに戻るときは実は曲がりが少なかったりだとか、例えばこっち側に観客席があるようなシートだとちょっと端っこの方に落ちているような場合もあるので、こっち側から半分はあまり曲がらなかったりとかっていうようなこともあります。曲がり幅と、あともう一つそのスピードですね。石のスピード、だいたいホックラインからホックラインの間を14秒とか14秒半、15秒ぐらいかけてドローウェイトっていうのが基本的には、ハウスの中に入るっていうふうになってるんですが、じゃあ例えばこのハウスに入る速さっていうのが実はそのさっき言ったようにアイスによって変わってくるので、今日のアイスはどれぐらい滑っているのかなっていうのが、例えば同じ会場でも時間帯によって違ったり、試合の中でもどんどん変わっていくので、いかにその今このラインはどのぐらいの速さで滑っているのかっていうのを見極めるのが大事になってきます。で、例えばですね、1エンド目1投ここに投げました。実はですね、このペブルですね、氷の表面ボコボコしてるんですけれども、それが1投目はちょっと抵抗があってあまり滑らない状態になってます。じゃあ同じラインを2投目投げるとどうかというと、1回使ったラインなので同じように投げてももうちょっと滑るようになってたりします。で、実は3投目ぐらい投げるとしっかりとペブルがいい感じで潰れてハウスの中にじゃあ入りました。きっと3投ぐらい投げると、そのラインを使うとアイスの速さっていうのが安定してくるので、じゃあこのラインはもうね、いい感じで滑ってきているよねっていうような確認ができたりします。じゃあこの他の使っていないところはどうなのかっていうと、使っていないところは使ってないということで、また同じようにですね、1本目2本目3本目ぐらいまでは少し重たい状態が続いたりします。なのでこれはですね、どこに何投投げたのかっていうのを実はカウントして試合中いるんですけれども、その使ったラインと使ってないライン、どれぐらい滑っているのか滑らないのかっていうのはこれは絶対に知っていなきゃいけない情報なので、何投投げたか、今何エンドなのか、このエンドが今度進んでいくとどんどんですね、実はこのスイーピングしていくことによって、例えばこのペブリングっていうペブルボコボコしているのが溶けてですね、よりフラットになってくるので、すると今度逆に滑らなくまたなってくるんですね。なので最初滑らないところから調子よく滑ってきたと思ったら、また今度滑らない状態っていうのが場所によっては出てきます。スイーピングをよくするセンターライン付近なんかはかなり後半は重たくなってくるので、そうなってくると、じゃあそのアイスコンディションとしてはどうなのかっていうのを逐一ですね、チーム内で確認していく必要があります。